んにちは、ちあこです。今日からですね、やっと自主隔離が明けました。めっちゃ嬉しい。ということで、私今京都駅にいるんですけど、自主隔離明け一発目、ワークショップの、お仕事がありまして、これからですね、奈良に向かいます。奈良の、郡山っていうところかな、はい、今から近鉄に乗っていくんですけども、今日は、やっと自主隔離明けたので、その1日を、撮っていきたいと思います。で、あのスタバの、ご当地フラペチーノ今あるんですよね。で、あのご当地の、フラペチーノをスタバ飲んでくださいっていうリクエストもいただいたので、せっかく奈良に行くので、奈良県の、フラペチーノを飲みたいと思います。奈良県のフラペチーノを飲む？ちょっと味はもう調べてしまったんですけど、めちゃくちゃ美味しそうなフラペチーノなので、あのちょっと皆さん味はあの楽しみにしててください。で、ワークショップの前にちょっとあのフラペチーノを飲んでから行きたいと思います。今日のワークショップは新体操の選手の方たちに、バレエを、教えさせていただくので、とっても楽しみです。はい、じゃあもうちょっとホームに来ましたので、電車に乗りたいと思います。久しぶりの日本ですな、嬉しい。はい、じゃあ今日も一日頑張っていきたいと思います。それでは自主隔離明け初日の一日とご当地フラペチーノ飲んでみよう。日本の電車久しぶりやな、なんか嬉しい。やっぱ日本って人多いな。そのワークショップをする場所が、最寄り駅が九条駅なんですけど、九条駅にはスタバがないので、ちょっと手前の大和西大寺で降りてスタバに行きます。では電車に乗ります。大和西大寺、西大寺です。おーい、大和西大寺駅に着きました。暑い、雨女なんですけど、晴れてよかったね。今日梅雨明けかな。で、あの多分駅のところにスタバあると思うんですけど、平城宮跡っていうところがこの駅の近くにあるみたいなので、せっかくね奈良に来たので、ちらっとそこ見てスタバ飲んでワークショップに行きたいと思います。朝からめっちゃアクティブ。あ、平城宮跡あった。いや、なんかね、ほんまに開放感がすごいよ。2週間ずっと家にいて、家にいるのもいいんですけど、やっぱこうして太陽を浴びないと元気になれない。こうやっていっぱい歩いて疲れて寝るっていうのが一番いいと思う。じゃあそれにしても暑すぎるわ。もう着くかな。誰も人、あ、これか。なんか人っ子一人歩いてないんですけど、大丈夫？あ、出んの。平城宮跡着いたっぽいですけど、なんか思ってたんと違った。あ、こういうことか。歩かなあかんのか。ここをずんずん歩いていくみたいですね。あ、あった、あれやな、向こうになんか見えました。でもここ全体が跡地ってことなの。あ、あっちにもなんかある。見えへんか、遠いんやけど。でで、なんかありますね。同じようなのが右手にもあるんです。やっぱり外に出るとテンション上がるわ。結構遠い。電ついて帰らんとあかんな。あれ、なんかあそこにたどり着かれへんなんかこんな感じです。草ぼうぼうやわ。なんかあそこまで行けるかなと思ったんですけど、ちょっとね、時間的にあんま時間ないから、ちょっと引き返します。駅前に戻ってきました。スタバありました。ちょっと買ってきます。ちあこチャンネルを見てくださっている、リエコさんが声をかけてくださいました。ありがとうございます。ありがとうございます嬉しい。あのご当地フラペチーノをあの飲みに来ました奈良まで。
奈良ならではって面白いですね。ありがとうございます。声かけていただいてありがとうございました。ありがとうございます。まさかのこんなところで声をかけていただけるとは思ってなかったのでびっくりです。もう一人ねいらっしゃったんですけど、あのお二人ともバレエされてる方みたいで、いやこんな大汗かいてんのにめっちゃ恥ずかしかったちょっとね店内があの割と人多かったので出てきたんですけど、ていうかめちゃめちゃ汗すごいやんか。ちょっともうこのまま飲みますね。ということで奈良ご当地グルメはじゃじゃん、ほうじ茶ホワイトチョコレートフラペチーノでした。やばいめっちゃ楽しみでね、あの見てくださっている方がこんなメッセージまで書いてくださって嬉しい本当に。ではいただきます。え、めっちゃ美味しい、めちゃうま、めっちゃ歩いて甘いもの飲みたかったんでめっちゃ嬉しい、めっちゃ美味しい。で後ろにねサブウェイもあります、懐かしのサブウェイ。じゃあもうちょっとこれを飲んで、どこだ九条まで、はい、移動したいと思います。九条駅に到着しました。さっきよりものどかになりました。今日はですねスポーツセンターでレッスンをするのでズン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 と歩いていきます。なんかさっき声かけてもらったことにびっくりしすぎて、あのご当地フラペチーノちゃんと紹介できてたかなんかあんまり覚えてないですできてなかったらすいません美味しかったです。まあ最近なんかちょこちょこあの街中で声をかけてもらうことがありまして、なんか驚きです、嬉しい。でもなんか私が今チャンネル登録者様が3万何ぼやかな、6000人とかでこれだけ声をかけてもらうってことは、もっとチャンネル登録者多い人やったらどうなんだろう。じゃあちょっと場所まではい頑張って歩きます。おーい、到着しました、九条スポーツセンターです。ここではいやっていきますので、ちょっと入っていきます。はい、ということでワークショップが終わりました。今回もですねめっちゃ楽しかったです。なんか私あんまり新体操のこと詳しくないので、新体操ってプロってどういう感じなんですかってあの聞いたら、新体操にプロはないって言ってはって、でその現役選手でいる時間がめっちゃ短いっていうことを聞いて、そう考えたらバレエって恵まれてんなって思いました。プロってねバレエやってお金もらってクビにならない限り踊りたい時まで踊れるし、新体操ってあんなに体があかん方向に向いたりしてほんまにすごいことをやっているのに、プロがないっていうのはちょっと残念やなって思います。プロがないっていう話を聞いてちょっと何やろショックやった私指導するとき同じことを何回も言ってしまうのがダメやな、それが反省で、今日はですね新体操のあの選手の方にワークショップだったんですけど、今日はお家帰ってからも新体操の方にオンラインレッスンがあるので、今日は新体操尽くしです。みんなでも可愛かったな、めっちゃ信号長いんやけど。じゃあちょっとあんまり時間もないので駅まで急いで、とりあえず電車に乗りたいと思います。はい、ということで、京都駅に帰ってきました。めちゃめちゃ人多い、人多すぎてびっくりする。で、あの京都タワーにあのこの間ご紹介した図書館のクッキーが売ってるんですよ。ちょうど京都駅に来たのでそのクッキーだけ買って帰ろうかなと思っております。京都タワーでどこにあるん？エスカレーター降りたら京都タワー見えました。ここの1階に売ってると思うのでここに行きます。そういえばさっき近鉄駅のすぐ近くにスタバがあって、あの京都のご当地フラペチーノ見ちゃった。それもめっちゃ美味しそうやったんで、また食べるので食べるので飲むので楽しみにしててください。京都駅の方全然来へんからほんまに分からへん。買いました。あとねそこに羊羹も売ってるんですけど、羊羹は食べたことがないのでちょっと買ってみました、羊羹も。じゃあちょっと今から急いでお家に帰ります。はい、帰ってきたので、ちょっとレッスン頑張ってきます。レッスンが終わりました。
今日やらないといけないことは全て終了しました。今日はね、なんかちっちゃい子たちに囲まれてなんか幸せでした。なんかすごくいっぱい喋るとかそういうわけじゃないんですけど、なんか元気をもらいますね、やっぱり子供たちからは。はい、今日も新しい出会いがあり、隔離明け初日の一日やったんですけど、めちゃめちゃ濃かったと思います。大移動して、はい、買うもんとかも買って、飲むもんも飲んで、ちあこチャンネルの視聴者さんにも会って、はい、めちゃめちゃ充実した一日になりました。そんな感じで、夏休み、どんどん突っ走っていこうと思いますので、またいろんな動画もね、撮りたいと思います。また、どこかで見かけたら、声をかけてください。それでは本日もご視聴ありがとうございました。隔離明け初日の一日のルーティンじゃないけど、一日楽しんで見ていただけましたら、ぜひぜひグッドボタンよろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。Lucky, lucky, lucky me.